さて今日も、プラレールバトル、行ってみよう。既得権で、保線作業員さんに、ゴニョゴニョ。ゴニョゴニョって、なんやー。ゴニョゴニョ、っていうのは、あかんやつかー。あかんことは、パトデンが、うるさいですからねー。コンプライアンスって、言うんですよー。います。お名前3、2、1、0。さあ本日のバトルはなんと DX 踏切ステーション、それからオート踏切ステーションを組み合わせたとんでもないコースとなっているぞ。さあレッドサンダーが DX 踏切ステーションに近づいている。おっとここで新快速が脱線。おっとここでなんと保線作業員は新快速の復旧に当たっている。そしてなんとここでラピートと正面衝突してしまった。おっとここでなんとオート踏切ステーションの東側で大変な多重事故が発生してしまっているぞ。レッドサンダーもその多重事故現場に巻き込まれてしまっている。上層部からは保線作業員に復旧の指示がなされている。しかし保線作業員はドカーンドカーンと連呼するばかり。まさに職務放棄。やられたー。やられたー。というわけで、本日のバトルは、なんと、ノーゲームになってしまいましたー。袖の下なんか、意味ねー。買収とか、ゴニョゴニョとか、袖の下とか、軽犯パトデンが、許さないぞー。なんと、レッドサンダーさんは、ゴニョゴニョしたのがバレて、3レース、出場停止処分になってしまいました。お勤め、ご苦労様ですー。